こんにちは、篠原香織です。今回はあつ森ミステリーということで、不思議に思う部分の中でも考えて考察していきたいなって思う部分を説明していきたいと思います。そう、夕方だとすごく分かりやすいんですけど、皆さんいるかな。いや、私が気になっているのが、まあこの島がまずどこにあるのかっていう点が非常に気になっていて、もちろん架空の島なんですけど、明らかにその生息しているものが、まあいろんな地域環境に属する蝶が同じ環境内で暮らしているんですけど、まあどちらかといったら多分あったかい方なんですかね。八重山諸島とかその沖縄の方は亜熱帯の環境を持って、そういう動物が昆虫が住んでいるので、だとすればどちらかといったら可能性は大ごとまだも結構あったかい地方にいますね。まあどちらかといったらあったかいところの方が存在しやすい、ここもいいところですね。このなんか昆虫館、大ごまだらだけこんな感じでバックヤードっぽいところにいること多いんですよね。このサナギを増やすためだと思うんですけど、やっぱ野外ではなかなか活かしづらいんですけど、この大ごまだらといえば金色のサナギっていうのが特徴なので、ノミもいますね。ノミとかも、あ、すごい、アリここに展示されてるんですね。あれだけ話し飼いですね。完全に逃げ出してますね、寄贈したものを。なんか殺虫剤という概念が一応ありますね。キモワイプが置いてある。このノミがいいんですけど、まあこの水槽が何センチかっていうのは分かんないんですけど、ノミはそもそもこの大きさないので、そのノミってまあすごくジャンプ力が高くて、人間の大きさになって跳躍力を身につけたら、まあ、東京都庁をジャンプで一飛びできるぐらい跳躍力があると言われてるんですけど、こういう水槽で飼っているとその高さまでしか飛べなくなると言われていますね。30センチだったらまあ30センチまでしか飛べなくなっちゃうので、あ、もう大変ですね。これ水槽からアリがつながってるから、完全にこの展示の水槽に穴開いてますね、多分どっか。こういうのはもし現実に見かけたらぜひ教えてあげてください。きっと助かると思います。ただそのもう一つ、その生き物の生息地で、まあ、どこか予想できるところというと、これですね、まあ、今ヒグマなんですけど、明るいところで見ると分かりづらいんですけど、一応光ってますね。1、2、3、3秒間隔で光ってると思うんですけど、この光り方にも方言があって、関西の方は 2秒から3秒ぐらいの比較的早い点滅をしていて、まあ、関東以北だと、まあ、結構ゆっくり光りますね。4秒間隔とかで光ってます。だからこのホタルの光り方を見ると、少なくとも、まあ、このホタルは関西の方から来たものだから、どっちかというと西の方でも、大紫を見ると北の方なんですよね。あの羽が黄色っぽいので、そうするとここが果たしてどの辺りに属する島なのか、どこが一番可能性があるのかっていうのが非常に気になってくるところかなと思います。あともう一つですね、ちょうどいいところにいた、見れば分かるんですけど、この胴体に近い側の羽がちょっと灰色っぽくなっているのが分かると思うんですけど、この幅の広さでオスとメスを見分けることができるんですけど、これを見るにおそらくこの島のモンシロチョウ全てメスだと思います。ただまあこのメスでだけである一方で、モンキチョウに関しては多分私が今ゲーム内で確認した限り全部オスですね。メスのモンキチョウは色が結構薄くて、どちらかというと結構モンシロチョウ寄りの見た目をしてますね。結構まあ大きさに合わせてプラスチックケースっていう位置的な、まあ他に用いるようなケースを使ってるんですけど、この片毛、紙にコップで蓋をしてるっていう、その辺で捕まえてるんだろうなっていう感じがいいですね。まあ蝶はその先ほども言ったんですけど、基本的にオスの方が派手なことが多いので、結構一目でオスメス分かるやつはほとんどオスが採用されているかなと思います。その中でモンシロチョウのみ、おそらくメスがモデルになっているのかなという感じがしました。
オスメスいたらもっと暑いんですけどね。でも図鑑を埋める難易度が2倍になりますね、単純に。まあでも蝶とかオスメス違いがあるものだけでも分けてくれたら嬉しい。まあ、ちなみに簡単に見分けられるものとして、見た目上の差はそんなになくても、アリとハチは、まあ、さっきみたいに食べ物をアリが取りに行って、で、列をなしてるってことは働き合いのはずなので、で、ハチもおそらくミツバチの場合、まあ、おそらく花粉を集めていたりするので、オスの働き蜂と断定した時には全てメスになります。まあ、オスのアリにしても蜂にしても働かないので、基本的に働いているものイコールメスだと思っていいですね。シドアリはオスもメスも働きます。シドアリはアリというよりゴキブリの仲間なので、で、まあ、さっきの木を揺すった出てくるような蜂っていうのも、あの刺してくるってことはあれも間違いなくメスになりますね。これはもう 100% と言ってもいいですね。あのなぜかというと、この蜂の針っていうのが産卵管が変化してできたものなので、産卵管を持ってとイコールになって、まああのメスと断定していいと思います。今この株食べ物を探して、で多分巣に持ち帰ってる様子なので、これは全部メスです。以上、今回はあつ森ミステリーということで、私があつ森の中で不思議に思ってること、考察してみたいことなどをあの挙げてみました。髪型、顔、性別、すべて変えられます。で、顔も瞬間的に、今この瞬間に多くの生態系が破壊されているなと思うと心がなかなか痛みますね。